やっほー、けんちゃんです。どうですか、このアングルは。初お披露目でございます。さあ、本日はですね、おメールの方をいただいております。読んでいきましょう。けいちゃん、こんにちは。みなとみらいにストリートピアノができたので、ぜひ聴きに来てほしいです。なるほど、みなとみらい、横浜ですね。皆さんわかりますか、ストリートピアノの大変なところって移動なんですよ。こういろんなところにね、ピアノがあるとね、なかなかこう移動する時間も長くなって大変なんですよね。そこでですよ、なんとこの家はですね、ちょっと特殊な家でして、まあ魔法の家なわけですよ。今からね、その魔法の家というのはどういうことかというのをね、お見せしたいと思いますので、移動しましょう。はい、ご覧ください。こちら、魔法の扉でございます。どういうことかと言いますと、こちらの扉、好きな場所に瞬時に移動することができます。本日の目的地は港未来なので、こちらの扉の向こうに港未来を召喚したいと思います。オープン。わーお、綺麗。これですね、港未来。いやー、そしてこれが未来のストリートピアノ。楽しそう、綺麗だな。早く行きたいな。これは早く行きたいですね。ということで、みなと未来行ってみましょう。みなと未来にやってきました。ここにピアノがあるらしいですね。あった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 。おーおーおー、はい、ちょっと、あっ、やったー、興奮しちゃう。やほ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 。そうこうしているうちに夜になってしまいました。
ありがとう。ありがとう。おかわり。おむち、おかわり。おかわりしないと思う。お手上げ。偉いね、おむち。おむち、お手。あ、僕の曲です。はい、お願いします。頑張りました。はい、やった。Thank you.